なんだろうっていうものを、電子レンジに入れてちょっと加熱してみたいと思います。どうなることやらスタート。うわーいうわー入れていきましょう。お見て見て見て。うわうわうわすげえ。入れたらどうなるのかで入れていきたいと思います。電気つくんじゃない？もしかして。怖いよ。くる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 。あと10秒。あ、なんか煙が出てきた。来ない。絶対怪我するな。すごいことになるかもしれないよ。逃げちゃダメだよ。やばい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 。これ怖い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 。一人で出ちゃう。何も出ないじゃん。これはプラスマイナスをくっつけることに意味があるから、こう立てないと意味ないよね。じゃあそれ立ててみ。わ、これやばいやばい、待って、絶対近く行って近く行って近く行ってって言ってるじゃん。煙出てる。止めて。パン。お餅だ。あ、煙めっちゃ出てる。これやばいわ。知ってるよ。どうなの？わかんない。マシュマロだ。お、すごい。すげえ。スタート。うわー！嘘！マジチャンネル登録よろしく。